デリックとジ・オーラルシガレッツのキングスミーティング最終回です。おいめっちゃ決まるやん。決まりますチリね。バツやん。揃いますね。さすが同期、いえ、さすが同期。イエね、今週最後です、はい最後のテーマはフレデリックとオーラルシガレッツの野望。ーイ。なるほど。なるほど。2バンドともその同期として入ったけど全然違う方向にはい進化していったバンド、うんうん、今音楽シーンでもなんかすごい、ね、いろんな方向に行ってるバンドたちがどういう話をしていくのかみたいなテーマですが、なるほど。いやでもなんかすごいいい意味でオーラルもフレデリックも別の方向にしっかり進めたよね。そうね。全く違うベクトルでね。うんうんだからそれがなんかすごい刺激的になるから、俺は最近フレデリックとの関係めっちゃいいなと思ってて。好き。の正直言ったらさ、うんこの何年間もう5年6年ぐらい、出会ってね。の中でさ、うんちょっと気まずいなみたいな時期も正直あったよあったねなあったよ。あったよだからそれこそ先週言ってたけどさ、その台湾のアジアツアーぐらいで一気にあそれはあるねなんかあー絆が深まった記憶はあるかも。やっぱり同期っていう関係性で音楽自体その勝ち負けとかじゃないけどさ、どっかでやっぱりなんか意識してまうところはやっぱオーラルにはずっとあったから、その音楽シーンの中でいろんなバンドおるけどやっぱオーラルが一番意識するなっていうことは多かったし、まあでもそれは逆もしかりでございますよ。俺らももう絶対そんなん負けたくないっていう思いで、ね、ずっとやってるからこそ生まれてたちょっと気まずい時期お互いちょっとにじみ出てたもんな。そうにじみ出てたよね。ねもうなんかこう事務所とかであってもアイスみたいなそこまでじゃないよ。そこまでじゃないけど。持ってるけどね。ちょっと周りが盛りましたちょっと盛りましたでもこの間のワールド記念ホール見て結構うるっときちゃったもんな、やっぱり。なんか走馬灯みたいにさ、うんなんかあの時の思い出みたいなのも戻ってきたりしたよね。なんか前日オーラル仙台やったやんか、ワールドの。うんでなんか今日全員来ますって聞いた時、ってなっての俺なんかめっちゃエモかったもん、それ聞いただけで。いやめっちゃ行きたかったから。でも俺もオーラルの武道館そう見に行みんなでった時、なんかさすがにエモかったな。エモいよな。なんかだってアリーナダブダブで一緒にオーディション受けた人が目の前で武道館でライブやっとるってな、なんかもう考えただけで泣けるよな。泣けるよねあの時のミスターファントムがやっぱめっちゃグッときとって、それこそそのさ2013年の7月にさ、オーラル主催の唇フェスありましたね、大阪で。の大阪でやったやつに第1回で俺ら呼んでもらったよ。でその時のオーラルのステージの2曲目で新曲ですって言ってやったの。ああそうやったっけ。俺らより覚えてるやん。すごい。なんか俺的にその2曲目に持ってくるんやみたいな衝撃もあったし、この曲めっちゃかっこいいやんっていうのもあったから、なんかその時にその時の感じてたものがすごいブワーって出てきて、その武道館の時に。いやでもなんか俺らもともとさこの事務所入った時にさ、もう最低アリーナ行きましょうねみたいなさ、話ずっとされてたやん。で今お互いがさこういうワールド記念と武道館終わって、はい、これからまあどうやってさ、俺らが上がっていくのかみたいなところもさ、考えていかなあかんわけですよ、もうそろそろとりあえずここまで走り続けてきましたけど、